AJ ユナイテッド、今回から超大型企画やっていきますということでですね、本日からなんとプロサッカー選手にインタビューというね、とんでもない企画やってまいりたいと思います。ちょっと待って、人脈は？あの方じゃない？ということでですね、はい、今回からですね、僕がちょっと直接ちょっとお願いさせていただいた現役 J リーガーの方がいるんですけども、はい、本日が一人目の超大物ゲストです。今回からまず一人目ゲストの方と動画を撮ります、はい、そしたら最後に、うん、その方に違う J リーガーの方を紹介していただき、次のインタビューにつなげるという新しい企画になっております。もちろん本人の方にもね伝えてありますので、ご了承いただいたということでね、これ1本目だから迷惑かけれんのよ。まあ、なんでこの企画やろうかと思ったかと言いますと、今自粛期間中ということもありまして、 J リーグの開催再開の目処も全く立ってないという状態で、今だからこそできる J リーグのために何かできるんじゃないのかなと思いまして、今の J リーガーの思いとかメディアに取り上げられなかったことはもちろんいっぱいあると思うんですよ、うんうんうん、それを僕らなりに一サポーターとして質問の方できたらなと思います。もちろん僕たちはあの取材の方とかではないので、めちゃくちゃそこまで、うん、あの数字とかに詳しいとかわけではないんですけども、僕らなりになんかフランクなね質問だとか、うんうんうん、ここなんかすごい気になるのとか思うことをね聞いていけたらなと思います。はい、でもちろんご紹介していただいて次の方につなげてはいきたいんですが、もちろんチーム事情だったり、まあ ね、まあ、その方の事情だったりっていうのもありますので、途中でできなくなるっていうのはもちろんそれはしょうがありません、うん、それを踏まえた上でこの企画皆さんも応援していただけたらなと思います。よろしくお願いします。ということで今回の大型企画一人目ご紹介しましょうか、はい、その方はこちらの方です。どうぞ。東京ヴェルディ所属、大久保嘉人選手です。どうもありがとうございます。すいません、いきなりちょっと連絡させてもらっちゃって、ちょっといろいろ頼み事までしちゃって本当に申し訳なかったです。いろんな方も、いや全然ないですよ。ということで今隣に映ってるのが長男のアイスですと、次男の緑樹くんですね、はい、大久保選手に質問をしていきたいんですが、はい、子供たちがなんか見ててくれたっていう話も聞いたんですけども、うん、はいはいはい、AJ ユナイテッドの印象ってどんな感じですか？普段マジでめちゃくちゃ見てたから。本当ですか？何印象のこと？全部言って。面白い。何の企画が？ウィーレもそうだし、アイコニックが出るまでみたいな。前ボーリングで倒した数、アイコニックのガチャを引けるっていうのを。あとブチコが好きで、ブチコ。ブチコって何？なんかもう一人メンバーがいまして。見てみよう。見てみてください。あの設定は一応6回生っていう設定でやってます。大久保選手、YouTube チャンネルです。はい、作りたいとかっていうあります？やってみたいなっていうのはあるんですけど、毎日そうやって載せるのは多分大変で、多分無理だなっていういや、ぜひやっていただきたいですね。そうですね。作った際にはもうご紹介させていただくんで、その時はちょっとお願いします。撮影させてください、一緒に。ありがとうございます。その時はすぐ行きますね。今まであのサッカー選手とのつながりってやっぱめちゃくちゃあると思うんですよ、はい、でもたくさんの方仲いい選手もいると思うんですけど、はい、その中でも一番遊んだ選手、いや誰だろう、なんかでもいっぱいいますね。フロンターレとかもやっぱみんな結構仲良くて、みんなで遊び行ったりご飯行ったりしますし、はい、まあ、ドイツの時だったらほら長谷部とか、はい、一緒のチームだったから、うん、一緒に旅行行ったりとか、やっぱあのフロンターレだと個人で遊ぶっていうよりもみんなでなんか遊ぶ、みんなでバーベキューしたり、あとはまあ健吾さんとこと旅行行ったりとか、うん、ありますけどね。今後なんか旅行動画とか撮ってほしいです。あ、撮ってね、撮って、あの送っていただければ僕のチャンネルであんな感じ今、はい、期間中ということで家にいられる
まあ、ほとんどいられると思うんですけど、なんか一日のなんか流れみたいな。まあ、朝8時ぐらいから、ラジオ体操をやったり。あ、なんか動画で見ました。あったでしょ？そう。はい、やったり、今はもう子供たちと一緒に朝練を行って、サッカーをしたり走ったり、やってますね。それで帰ってくるのがもう8時からやって12時前ぐらいに終わるんですよ。結構やりますよね。結構やるんですよ。そっからはもう自由時間。なんか他のチームとかで結構オンライントレーニングみたいな、はい、ああいうのでやられてるんですか？やってますね。あ、やってるんですね。チームで やりながら、まあ、自分でトレーニングをしてみたいな、はい、ちなみにその自宅トレーニングメニューとかって決まってるんですか？トレーナーに毎日送ってきてもらってそれをやります。簡単に家でできるトレーニングとかってあります？やっぱり腹筋とか背筋とか腕立て伏せとか、それをちょっとアレンジしながらやるしかないですね。回数的にはどのぐらいやるんですか？いや、もう20回を4セット5セットとかをやりますね。ああ、地味にきついから。きついっすよね。そうっす。今自粛期間でほぼほぼやっぱ家にいること多いと思うんですけど、はい、自粛期間が終わったらまず一番最初に何をやりたいのかちょっとお聞きしたいです。これはちょっとお子さんとかももし聞けたら一緒に聞きたいんですけど。俺は本当に泊まりでなんか旅行に行きたいですね。家族で泊まり行ってちょっとみんなで楽しみたいですね。うん、なら、お前は旅行行きたい。もうやっぱり俺はもう狭すぎてもう外出たいもん。家でキャンプやっちゃうんだから。そうですよね。あいとは。スシローと、スシローショッピングモール。ああ。確かに、スシローなんか俺、テレビで、いや、もうスシロー行きたいって言った瞬間に、大久保さんの一家がスシローに行く絵を想像したら、これ大丈夫なのかって思います。結構行きますよ、俺は。あ、行くんですね。へえ。大久保選手のおすすめのご飯屋さんとかってなんかあったりします？ここを必ず行くんだよみたいな。おー、三男が初めてのお使いに行った時の、この焼肉屋があるんですけど、そこ三八っていう名前で、もうそこは結構みんな行きます。かなりの頻度でおすすめです。それってどこ何県にあるんですか？神奈川県。神奈川県で、ちょっと近く行った時にはちょっと行ってみます。そこ、はい、いや、ぜひぜひ言ってくださいね。俺も一緒に行きます。一緒に行きましょう。失敗します。いや、その時のなんかその初めてのお使いのアイト君のモノマネが俺めちゃくちゃ好きで。あれですね。傘こうやって。あ、そうそう。で、呼んで話してるのに、行け。そうあれは面白かった。そうです。ぜひ会った時にまたやってもらえる。リアルでちょっと見たいんでやります。海外のサッカー選手で好きな選手を教えてもらいたいんですけど。昔でもいいんですか？あ、昔でも大丈夫です。今のがいい。あ、じゃあ歴代昔から今の中でこの選手ってなんかどんな方あれなんですかね。昔はロマーリオ。ロマーリオ。その後がアイマール。アルゼンチン。南米ですか？そうです。南米ですね。僕もなんかやっぱ小柄だったんで、もともとが。なんか、痛くて、でもめちゃくちゃうまいみたいな、なんか。間違いない。見てました。最近だと、見てたらやっぱ面白いんですけどね、メッシとかもすごいし。でもまあ対戦一回、ね、何回かしたことあるから。対戦でもそう。そうか、でも。一回マジョルカの時にしたんですよ。で、メッシは途中から、まだ16歳かな。途中からで2点取られて負けました。ってことはロナウジーニョがまだ10番でいる時ですか？そうそうそう。あ、メッシ挑発の時ですね。19番だがつけて。そう挑発の時です。5人抜きマラドーナのなんか再びみたいな映像がめちゃくちゃ出てたぐらいですか？そうそうそう。すげー、すごいね。実はこんなサッカーのチームからオファーが来てましたとか。全部来てるぞって言われました。ベスト11を教えてほしいんですけど。
フォワードに